大企業様との商談が優先だから下請けは外で待てって。びしょ濡れになって戻ってきた俺の部下が呆然とした様子でそう言ってきた。彼女は豪雨の中3時間も放置され、挙句の果てに追い返されたのだ。俺の大切な部下をこんなひどい目に遭わせるなんて絶対に許せない。そしてこの後、思いもよらない事態が起こった。俺の名前は林、32歳、最終学歴は高卒だ。大学で学びたいことがなかったという理由もあるが、すぐにでも働きたい会社があったため高卒で就職したのだ。俺は生まれつき皮膚が弱く、お酒を飲むと赤くなり、ひどいと痒くなってしまう。季節の変わり目は必ず肌荒れを起こすほどで、市販のボディーソープや洗顔料などは低刺激でもなかなか使えないほどだ。そんな俺に母はとある商品を探してきてくれた。それを作っている会社が今俺の働いているところだ。会社の創業者である飯田社長も肌が弱く、安心して使えるボディケア用品を作るために会社を立ち上げたらしい。昔からこの会社で働きたいと思っていた俺は、常に採用情報をチェックしていた。職場環境がかなりいいらしく、退職率が低く、なかなか募集が出なかったのだが、俺が高校3年生の時にちょうど空きが出て、学歴不問で社員を募集していると知ったのだ。俺は迷うことなく応募。飯田社長はまさか現役高校生が応募してくるとは思っておらず、かなり驚いていた。しかし俺の熱意を知った飯田社長は採用を決定。それ以来俺はこの会社で一生懸命働いていた。そんなある年のこと、新卒採用はしていない我が社だが、この度大卒の女性を雇うことになった。はじめまして、島と申します。島さんは俺と同じで皮膚が弱く、うちの製品に助けられたと聞いた。ここ数年社員募集はしていないが、島さんはそれを知った上でどうしてもここで働きたいと申し込んできたのだ。林くんと同じ熱意のある子だよ。君に教育係を頼んでもいいかい？飯田社長から直々に指名された俺は喜んで彼女の教育係になった。俺と同じ経緯でこの会社にやってきた島さんとはすぐに意気投合。私この会社に入ってよかったです。そう言ってくれると俺も嬉しいよ。やる気のある若い子の登場で社内はにわかに活気づいている。島さん自身も能力の高い子で、新人らしからぬ活躍を見せていた。そのため教育期間を早めに切り上げ、現在は俺の相棒として活躍してもらっている。俺も島さんに負けないようにもっと頑張らなければと思った。そんなある日のこと。島さん、ちょっといい？既存の取引先と新しい仕事の話が出てきたんだけど、これを俺と島さんで担当したいんだ。わかりました。新しい仕事の話が来て、ちょうど手が空いていた俺と島さんが指名されたのだ。うちは下請けという形で仕事を請け負うことになる。下請けでだが、かなり条件のいい仕事内容だ。ところが俺は取引先の担当者の名前を見て顔を曇らせてしまう。担当者の佐藤部長っていう人、ちょっと厄介なんだ。厄介？具体的にはどういう感じなんでしょうか？島さんにそう聞かれた俺は過去の出来事を思い出していた。佐藤部長と俺が出会ったのは、とあるプロジェクトが終わった後の合同開催の飲み会だ。俺はこのプロジェクトに裏方として参加していたため、この飲み会の日まで佐藤部長とちゃんと話したことがなかった。しかし、たまたま近くの席になったため、俺は適度に会話のネタを提供しながら、楽しい飲み会になるように場を盛り上げる。すると、俺が酒を飲んでいないのに気づいた佐藤部長が、無理やり俺に飲ませようとしてきた。
俺はそれを苦笑いで止め、事情を説明。ところが、あ、肌が弱いって、お前女みたいなこと言うんだな。どうせ酒を断るための嘘だろ？いいから飲めよ、ほら。俺の酒が飲めないっていうのか？だいぶ酔っ払っていたのもあるが、佐藤部長はその後も俺にしつこく絡んでくる。会話の中で俺が高卒だと知ると、今度は低学歴だと馬鹿にしてきた。学歴が低いと常識もわからないのか。取引先の俺の酒を断るなんて、お前の会社はどういう教育をしてるんだ？自分の思い通りにならず、だんだんと不機嫌になる佐藤部長。しまいには、俺に向かって罵詈雑言を浴びせてきた。相手の会社の人が止めてくれなければ、佐藤部長は俺に手を挙げていたかもしれない。そのくらい一方的かつ暴力的な絡まれ方をしたのだ。志麻さんにこのエピソードを教えると、彼女は若干引いたような顔をしていた。いわゆるアルハラってやつですね。令和の時代にそんなことする人がいるなんて。まあ、ちょっと扱いづらい人だよ。脅すわけじゃないけど、十分気をつけてね。わかりました。志麻さんは笑顔でそう答えてくれたけれど、俺は若干の不安を抱えていた。しかし、俺の不安をよそに、商談は順調に進んでいく。というのも、相手の担当者は佐藤部長になっているのだが、商談を進めているのは佐藤部長の部下である大城係長という人だったのだ。彼はとても優しく気が利く人で、商談の様子を見る限り、かなり仕事ができる人らしい。佐藤部長は仕事ができる大城係長に商談をほとんど任せっきりで、話し合いの席にいないことの方が多かった。まあ、こちらとしてはやりやすくて助かるのだが、相手の担当者はあくまで佐藤部長になっている。面倒なことは大城係長に任せて、功績を独り占めにするつもりなのだろう。今では平和な商談だが、初日は大変だった。お前が担当で大丈夫なのか？高卒のバカには手に余る仕事じゃないか？そっちのお嬢さんは大卒とのことだが、新入社員なんだろ？経験不足とバカのコンビに任せるなんて、俺たちも舐められたものだな。商談初日、佐藤部長にこんなことを言われ、大城係長は大慌てで俺たちに謝罪。志麻さんは驚きすぎて言葉を失っていた。他人に対して平気でこんなことを言う人だから、人の功績を横からかすめ取るくらい平気でするだろう。まあ、違う会社の俺はどうすることもできないけれど。こき使われている大城係長に同情しつつ、無力な自分にため息をついた。そんなある日のこと。はい、志麻です。今からですか？少々お待ちください。志麻さんが困った様子で、俺にこんなことを言ってきた。すみません、林先輩。佐藤部長から今から商談をしたいと呼び出されたのですが。突然の呼び出しだが、俺はこの後別の会社との仕事がある。俺は行けそうもないな。じゃあ、私一人で行ってきてもいいですか？そうしてくれたら助かるけど、大丈夫？俺の心配そうな声に、志麻さんが笑顔でうなずいた。大丈夫です。私に任せてください。自信満々にそう言ってくれたので、彼女に任せることにした。志麻さんの実力なら、任せても問題ないという判断だったのだが、その数時間後、びしょ濡れになって帰ってきた彼女を見た俺は、自分の判断を後悔する羽目となる。志麻さん、一体どうしたんだ？それが、大企業様との商談が優先だから、下請けは外で待てって。この日、突然天気が急変して、県内は豪雨に見舞われた。志麻さんより先に戻ってきていた俺は、彼女のことが心配で、ずっと会社の玄関先で待っていたのだ。そんな俺の前に、びしょ濡れの志麻さんが現れたので、俺は慌ててタオルを取りに行き、彼女に渡す。寒さで震えていた志麻さんのために温かい飲み物を用意して、
空いている会議室へと案内した。詳しく事情を聞かせてくれるかい？それが、島さんの話によると、佐藤部長が指定した時間に会社に到着したのだが、会社の外で待っていた部長は、ニタニタと笑いながらこんなことを言ったらしい。すまないね。大手企業様との商談が入っていたのをすっかり忘れていたよ。まあ、すぐ終わるから外で待ってなさい。え、ですが、島さんが外を見る。外は今にも雨が降りそうな真夏の曇り空で、島さんはなんとか会社の中で待たせてもらえないかと頼んだ。しかし佐藤部長は、何を言ってるんだ？下請けごときが涼しい車内で悠々と待つなんて生意気にも程があるな。いいから外でおとなしく待ってろ。従わないならこの仕事はなかったことにするぞ。商談が終わったらすぐに呼ぶから会社のすぐ近くで待機していなさい。あと、近くの店に入って待つなんて舐めた真似をしたら即刻仕事は中断だ。そんな脅しをされた島さんは仕方なく外で待機。折りたたみ傘を持ってきておいてよかった。しかし降り出した雨は予報よりかなり激しく、強風と豪雨で島さんの持っていた折りたたみ傘は簡単に壊れてしまった。どうしよう。近くの店で待つことも許されなかった島さんはびしょ濡れになりながらもその場で待つしかできず、そして豪雨の中で待たされること3時間が経過した。ようやく佐藤部長がやってきたかと思ったら、びしょ濡れになった島さんを見て、顔をしかめながらこんなことを言ったのだ。そんなにびしょ濡れの状態で我が社に入れるとでも？さっさと帰れ。虫でも追い払うように、しっしと手を振り、佐藤部長は社内に戻ってしまう。残されたのは呆然と立ち尽くす島さんだけ。もうどうしようもなくなって戻ってきちゃいました。俺に事情を説明した後、島さんは小さくくしゃみをする。会社に戻ってきた時、彼女は顔面蒼白になっていた。夏の暑い時期とはいえ、3時間も雨に打たれっぱなしでは体調を崩してもおかしくないだろう。ちょっと考えればわかることなのに、佐藤部長は彼女にこんなひどい仕打ちをしたのだ。簡単に私を帰らせたってことは大した話じゃなかったんでしょうね。もしかして嫌がらせでしょうか。あの人ならあり得るな。というか、十中八九、俺たちに対する嫌がらせだろう。俺の中でメラメラと怒りの炎が燃える。俺に対する嫌味や嫌がらせなら別に何とも思わない。だけど、俺の大切な部下にこんなひどいことをするなんて、絶対に許せなかった。志麻さん、今日は帰っていいよ。家に帰ってお風呂に入ってゆっくり休んで。でも、大丈夫。あとは俺に任せておいてよ。俺は笑顔で志麻さんを見送り、彼女の早退手続きをした。そして再び会議室に戻り、一人になると、スマホを取り出し、事務の人に電話をかける。俺は、スーッと息を吸うと、怒りを抑えた声でこう言った。今すぐ取引先の社長を呼べ。林が呼んでいると言えば伝わるから。え？わかりました。それから1時間も経たないうちに、取引先のトップである矢口社長がやってくる。そして焦った声でこう言った。林様、お世話になっております。今日はどういったご用件でしょうか。俺に対する矢口社長の様子は、下請け社員に対するものではない。そう、俺はただのサラリーマンではなく、ここら辺一帯の大地主の一族なのだ。矢口社長の会社が一棟丸ごと借りているビルは、正確に言うと俺の祖父が所有者となっている。しかしあのビルは俺が譲り受けることが決まっているし、矢口社長もそのことは承諾済みだ。次のビルの所有者ということで、俺と矢口社長は会ったことがあるし、社長は俺がこの会社で働いていることも知っている。しかし俺が地主の孫だからと言って忖度されていたら、まともに仕事ができなくなるかもしれない。そのため
矢口社長には口酸っぱく俺の正体を明かさず忖度もしないようにと伝えてあった。そして俺は祖父が大地主であるということを矢口社長以外には誰にも言っていない。言ったら面倒なことになるだろうし、隠しきれるところまで隠しておこうと決めていたのだ。今日はお宅の社員について話がありまして。俺が事情を話すと矢口社長は言葉を失ってしまった。社員に対してどういう教育をしているんです？申し訳ございません。矢口社長は強硬状態で俺に謝罪の言葉を言ってきた。社長がここまで怯えているのは、俺があのビルの次の所有者だからという理由だけではない。地主である俺の祖父から嫌われたら、この地域で商売ができなくなるという噂があるからだ。まあその噂は正確には違うのだが、その昔周辺住民に迷惑をかけまくった会社があったのだが、土地と社屋を貸していた祖父が住民からの苦情を受け、半ば無理やり会社を追い出したのだ。その出来事に尾ひれがついて怖い噂になってしまったらしい。まあ今回はこの噂を有効活用させてもらおうと、俺は精一杯威圧感を出して矢口社長にこう伝えた。俺に対する無礼なら別に構いません。でも俺の大切な部下に対するものなら話は別です。しかも佐藤部長のせいで俺の部下は体調を崩しました。部下に何かあったらどう責任を取るつもりですか？俺の見立てでは志麻さんは軽い風邪程度だが、今後このようなことを繰り返されたらもっとひどいことになるかもしれない。それに俺としてももう佐藤部長とは関わりたくなかったので、矢口社長に思い切った頼み事をした。今後佐藤部長を俺の会社に関わらせないでください。さもないと次のビルの賃貸更新は考えさせてもらいます。遠回しに出て行ってもらうと脅したが、これがかなり効果的だったらしい。矢口社長は自分だけの謝罪では足りないと思ったのか、佐藤部長を連れて我が家にやってきたのだ。ちょうど帰ってきたところだった俺は玄関先で二人から謝罪を受ける。本当に申し訳ありませんでした。矢口社長の謝罪に続き佐藤部長も頭を下げる。まさかあなたがあのビルの次期オーナーだとは知らなかったんです。言い訳がましい佐藤部長に俺は呆れた目を向けた。俺が誰であろうと関係ありません。嫌がらせのために普通あそこまでします？俺はあなたの非常識さに怒っているんです。俺が強く睨みつけると佐藤部長はブルブルと震えてしまう。俺に対して高卒のバカだとか言うのは別に構いません。ですが俺の部下に対する非道な行いは何度謝っても絶対に許さないので、そのつもりで。俺の言葉にぎょっとした顔を見せたのは矢口社長だ。先ほどは志麻さんに対することだけ報告していたので、まさか俺にも無礼な振る舞いをしていたとは思わなかったらしい。お前林様にそんな暴言を言ったのか？いやそれはその、矢口社長は先ほどまで顔面蒼白だったが、今度は佐藤部長に対する怒りで顔が真っ赤になる。そして驚きの発言をした。お前はクビだ。お前みたいな問題人物をうちで雇い続けてたら心臓がいくつあっても足りんわ。そんな待ってください。問答無用。矢口社長の決定は俺にとってもかなり驚きで、思わず止めに入ってしまう。社長、そこまでしなくても。いえ、そこまでのことなんです。実は以前から佐藤に対する苦情が複数の社員から出ていたのですよ。今回の出来事が起こるより以前から佐藤の進退については社内で議論されていたのです。これは本人も知らなかったようで、佐藤部長は目を丸くして矢口社長を見ている。矢口社長はそんな佐藤部長をきつく睨みつけた。お前にはほとほと愛想が尽きた。会社に戻ったらすぐに解雇の手続きに入るから覚悟しておけ。そんな。
佐藤部長は悲鳴混じりの声を上げると何を思ったのか俺にすがりついてきた。これまでのことはちゃんと謝ります。あなたの部下にも直接謝罪させていただきます。これからは心を入れ替えて真面目に働きますので、どうか許してください。しかし俺は佐藤部長の手を振りほどき、トゲのある声でこう言い返した。あなたの言うことは到底信じられません。今までの振る舞いであなたに対する信頼は地の底だ。それに俺の部下に対する非道は何度謝っても許さないと言いましたよね。あなたの自業自得です。諦めてください。俺の言葉がとどめになり、佐藤部長はその場に崩れ落ちる。そんな佐藤部長を俺と矢口社長は冷たい目で見ていた。その後佐藤部長は会社を解雇処分となる。会社を追い出された後は再就職がうまくいかず、現在はバイトをしてギリギリ食いつないでいるようだ。佐藤部長は既婚者なのだが、このことで愛想を尽かした奥様から離婚を切り出され、かなりの修羅場になっているらしい。佐藤部長がいなくなった後、商談の担当者は大城課長が任命される。その大城課長から佐藤部長の顛末を聞いた俺たちは一切同情せず自業自得だと呆れた。それにしても佐藤部長、急に解雇になるなんて一体何があったんでしょうか。さあ、志麻さんの疑問の声にとぼける俺。もし俺の正体がバレたら志麻さんはどんな反応をするだろう。まあこれからも俺は正体を明かすつもりはなく、ただの先輩社員として彼女に接していくつもりだ。